大学で経済学部を専攻して普通に予備校とか行ってまっとうな大学に行ったんですね。でまっとうな学部を選んでまっとうな将来がそこにはあるんじゃないかと思っていたんですけれど、くしくも、僕小さい頃にスケートボードとか、カルチャー系のことに触れる同級生たちが多くて、大学生になってみるとまっとうな自分が選んだ道筋と目の前で起こっていることの差がたくさんあったんですよ。ファッションブランドを始めて、で原宿でそれを展開しながらもすごい影響力を持ってしまったり、周りにプロのスケーターが出てきたりとか、東京が元気になってるタイミングの時期で、それでアメリカに行って、じゃあ僕もちょっと普通に就職をせずクリエイティブなことをやりたいと思ったんですよね。でそのクリエイティブなことをやりたいと思ったんですけど、まだまっとうな人生の選択肢を考えてしまって商業美術を学ぶことだったんですよ。それでグラフィックデザインを勉強したんですね。ニューヨークに行こうと思ったのも、とはいえやっぱりそのカルチャーが一番賑やかで元気だった90年代のニューヨークっていうのを見てたんで、もともとちっちゃい頃に LA も住んでたんですけれども、やっぱり似て非なるものっていうか、ニューヨークはニューヨークだったんで行ってみたいなっていう気持ちがあって、で一回旅行で行ったらもう虜になってしまったんですよね。僕はたまたまその時に学ぼうと思ったのはグラフィックデザインでわからないんですけれど、例えばミュージックカバーとか、映画って今あんまりそんなポスター作る文化はないんですけれども、そういう文化に商業的に接点持てれば何か未来が開けるんじゃないのかなって思ったのがきっかけでしたね。そもそももう最初のアメリカの大学に行ったんですけれど、プラットインスティテュートって結構な著名な有名な学校なんですけれども、もう全く面白くなくて、やっぱり自分がカルチャーが好きでニューヨーク来たのに、一番最初のクラスがまだ覚えてるんですけれど、アニュアルレポートのデザインだったんですよ。でアニュアルレポートのデザインって企業のその年の財務成果をまとめる、とってもプラクティカルな実利的な教育をするっていう意味では、その後に作家の中で非常に根幹となったんですけど、その当時は経済学部出てなんで財務表のデザインしなきゃいけないんだと思っちゃったんですよ。でももうニューヨーク来ちゃったし仕方ねえなみたいな思うわけですよね。であれば学べることを学びながら、25から1から美大に通い直して絵の描き方を学ぶってことも違うし、そもそも90年代の僕が影響を受けたカルチャーっていうのは DIY で自分でフォトショップとかイラストレーター使ってデザインを学ぶ前からものを作ってたんですね。だからもうその延長で身近にあるものの言語を使うっていうことが僕の周りの友達もやってたことだったので、そのまま何ができるかやってみようと思ったのがきっかけで20何年間ニューヨークに居座っちゃいました。僕が行ったのが同時多発テロの3ヶ月後だったんですよ、ニューヨークに。でニューヨークっていう場所は景気が悪くなるとたちまちカルチャーと文化が元気になるんですよ。で誰もニューヨークに行きたがらず、まだ覚えてるんですよね。米系航空会社だったら日本ニューヨーク便が1万円以下で飛べたんですよ、あの時。飛行機でのテロの後だったんで。で行ってみるとやっぱりまだ無残な姿のニューヨークが残っているんですけれども、ただカルチャーはすごく元気で、みんな未来に向かって何か表現したい。で若い人たちが自分たちで場を作る。要はブルックリンの工場跡地で展覧会を若いアーティストが集まって開催してるとか、今でこそブルックリンなんておしゃれになりましたけど、マギングにも強盗にも合い、泥棒も入るし、毎日の生活の中に怖いっていう感覚はあるんですけれども、それがセクシーなんですよ、ニューヨークって。至る所で事件も起きますし、毎週末お金なかったんでブルックリンの奥地に住んでると車とか燃えちゃってるんですよ。その後にも経済でいうとリーマンショックとか、ニューヨークって大体 7,8 年に1回事件が起こるんですけれども、その度結構文化が賑やかになっていくんで、ここで物作ってもいいんだなっ
っていう自由度と寛容はしてくんないんですよ。ニューヨークって冷たいんで、いてもいいよぐらいなんですよね。でいてもいいよっていう仲間がいっぱいいるんで、その中でこうみんな自分の思い思いに作品を作っていくんですけど、ニューヨークってこう戸ざまでみんなよそから来るんで、なんでここにいるんだろうっていうことをずっと考えさせられ続けるんですね。でそんな中で一個一個こう自分とは何ぞやみたいなことを表現を介してこう全うしていき、で鑑賞者がそれを反応してくれると、作品を介して自分を発見できるっていうのがなんかアメリカの一つ美術のこう根底にあるあり方っていうか、共有するニュアンスが日本にいるみたいにないんで、そのニュアンスっていうものがないと自分はこうなんだっていうことをはっきり提言しないといけないんですよね。特に今僕もアメリカでマイノリティとして戦ってるわけですよ。でマイノリティとして戦うっていう言い方って日本にいるとあんまりどういうことかわからないと思うんですけれども、やっぱりこう例えば女性であることだったりとか、同性愛者であることだったりとかっていうことってこう他の芸術家の友達を見ていても明らかにこう平等じゃないって扱いっていうことは受けてしまうんですよね。それはいい悪いじゃなくて様々な違う考え方があるからなんですよ。アメリカの場合っていうのは、キリスト教の教育の中で聖書の中で中絶はダメだ、離婚はダメだ、同性愛がダメだって言ってることと実際にこう世俗化していって、個人が最終的な単位なのか前時代が家族が最終的な個の単位なのかっていうところでの考え方の変わりっていうところに対してみんな思うことがあって、それに対して平等に声を大にして伝えていいっていうのがアメリカの在り方なんですね。だから僕はアメリカの在り方っていうのは非常に好きで、なぜかって言ったら何を言ってもいい。ただその中でやっぱり経済格差っていうのは日本のそれとは全く違いますし、ジェンダーバランスだったりとか、ジェンダーポリティックスって最近言われているようなさまざまな考えがいろんな介在しながらもやっぱり平等じゃないっていうことをみんなで語っていきましょうと。一方で言葉っていうのはすごい形を取ってしまうんでたまに暴力的になってしまうんですけれども、美術っていうのは一方の見え方を理解できるように他方に見せるっていうものとしても非常に強く機能したりするんで、そのあたりが僕はアメリカにいる中で自分の父が牧師だったっていうことと、また僕出身が飛騨高山なんですけれども、飛騨高山っていう町でうちの親がクリスチャンだったってことはまたそれはマイノリティなんですよ。なぜなら大体文化授業っていうのはお祭りが中心になっていて神事が中心になるんで、それに参加させてもらえない。田舎の小学校でそういうイベントごとにも参加できないっていうのは日本にいてもマイノリティだった。で今度アメリカに行くとアジア人だったりさまざまな観点でマイノリティであるっていう、親が代表したものがこの世代で代表じゃなくなるっていうことっていうのは今僕は小さい頃に自分だけだと思ったんですけれども、みんな何がしかの形でマイノリティじゃないですか今の時代。でそれを語るべきか語れないべきかの論説もありますし、語った方がいいと思うんだったらどういうふうに語るかだと思うんですよね。でそれをすごくアメリカ何十年かに行って作家としてものすごく今大事にしていることですかね。あんまり僕の作品って僕じゃないんですよ。よく和と日本のブレンドがされてるっていう、この作品だと7、8年前に作った作品で、僕ニューヨークに行ってから20ちょっとしか活動してないんで3年ぐらい経って振り返ってみると作品言語がものすごく進化してってるんですね。遅かった分ある種自分が何か考え方を飲み込むとそれを表現する注力に対してアウトプットすることに対してはものすごいエネルギーを自分の中でこんなこと伝えられるんだって広がっていくんで、そこはとても強く意識しているところなんですね。ニューヨークっていうさまざまな価値観があるところで自分が存在しているっていう声を大にいるんだっていう存在証明をしたいんじゃなくて、どちらかというと、もうちょっとなんで僕らいるんだろうっていうところが疑問になるんですよ。でじゃあ僕が活動する領域っていうのが文化だとすると、やっぱり文化のフィールドってフラットで一律みんなが言いたいこと言えるんじゃないのと思っても、そこには痛烈なヒエラルキーがあって、でさまざまな価値観だったりニューヨークにいるとみんなが何かに戦ってるんですよね。でその戦ってる様を捉えたいっ
じゃあ何なのかって言ったら、そこにはジェンダーの問題があって、人種の問題があって、世代の問題もあって、アメリカって本当に問題しかないんで、それはなぜかというと、問題を作りたいんじゃなくて、あれだけ違う国民と宗教と言語の違う方々がいると、考え方の違いっていうのはイデオロギーの違いなんで、そこに接点を作るっていうことがポイントで、多分鑑賞者って、この時代の作品って和の要素が見えたりとか、混ぜてるっていう融合の部分が見えると思うんですけれども、そこの部分って融合を作って僕はっていうよりは、なんか今後どこに向かっちゃうんだろうねっていうところを作品を介して伝えたいっていうのが一つ強くありますね。この作品は2017年に香港にある保華財団っていうところで大きな展覧会を開催させてもらったんですね。でそれは財団型の美術館を持たないインスティテューションで作家に合わせて大型の展覧会を開催するっていう折に作ったその時の代表作で、図録の表紙になってる作品なんですよ。比較的この前の作品ってもうちょっと和の印象が強かったんです。それは僕がニューヨークに行った時に自分が作品をどういうふうに作ろうかっていう模索している時にヒントを得たのが、独学でニューヨークでデザインを学んで某美術館に行った時に浮世絵を見た時に版が分かれてることとフォトショップとかアドビ言語って非常に通ずるものを感じたんですね。でそれからこの言語をより自分の言語に昇華してニューヨークにいる現代性を交えながら、自分たちの生きてる世相をなぞりたいなと思ったんですよ。でこの作品はそれから少しブレイクスルーしたいという思いがちょっとあったのを覚えてるんですけれども、より人物が比較的現代的になりだしたフェーズの作品なんですね。であくまで方法論から学んでった浮世絵だったりっていう技法からその裏に見えてくる日本美術の在り方っていうものと、日本美術が世界言語に翻訳された時の儚さと美しさと脆さってみたいなものを感じたのを覚えてるんですよ。で日本っていうのは中国からの影響を脈々と受けていて、それで動植物ってものを描いて、動植物の中に一つ一つ花が季語があったりとか隠喩があったりとかメタフォーがあって、そこに動物がいて、そこでやんわり情緒感が描写されて、そこでシーズンだったりとか移ろいやすい自然の姿のあり方を介して輪廻転生だったり、生の営みみたいなものを描写していると。でそういうものの見え方って向こうだとなかなか見えづらい、はっきりとステートメントを得なきゃいけないっていうのが欧米の美術のあり方で、特に現代美術なんですよね。でじゃあ西洋美術だとポートレートの中に自分の理想的な姿を模して、そこをあるパトロネージをしている人が著名な画家に描けっていうわけですよね。言ってしまえば今のインスタグラムでセルフィーを撮る感じで自分の理想化したものをプロパガンダとして見せるために、ステートメントとして俺は権威だって見せるための肖像絵画なわけですよ。でそれがある種日常の中で僕らのコンテキストではファッション誌とかカルチャー誌見た時にソーシャルメディアのちょうどあるかないかぐらいの時代だったんで、その時に雑誌を見てるとそこに僕はイコールを見つけたんですね。要は雑誌っていうものはある種スタイライズされたものっていうのは理想化された人間の姿があって、でそこに僕もカルチャーに携わる人間なんで非常に影響を受けたと。でニューヨークっていう混沌としたコンクリートジャングルの中で何かその儚さみたいなものを感じるんですよね。なんか僕の世代は90年代でアンチドラッグの世代でソーバーでベジタリアンでっていうのが作家のあり方だったんですけど、僕が行った2000年前後ってまだその前世代の人たちがいて、バッドボーイニューヨークアーティストたちがなんか行った後に憧れてる人がバンバン亡くなっちゃったりしてるのを見た時に、なんかその死生観みたいなものを感じて、その中で救いみたいなものを作品として書けないかと思って、そこで自分のアイデンティティとニューヨークで僕は眼前で見てるミーからウィーに転化してるっていう景色をこの作品の中で一つにしたいって思いがあったんですよ。なんで一方でこっちで見るとちょっと日本家屋みたいなものがあるんですけれども、そこにポストモダンのような柄があって、そこにちょっと不安げに女性が見てるみたいな。で人物おのおのそれには何のメッセージ性を持たせないようにしてるんですね。あくまで僕がやってることっていうのは90年代の文化に影響を受けていて、その文化っていうのはミクチャーのカルチャーで、要は音楽家で音楽を作るっていうことの定義が演奏することもそうだし、カット&ペーストで DJ が新しい音楽を提供する、セレクションする、選定するっていうことも一つの表現領域になったのはミクチャーカルチャーの一つの大きな提言だったんです。
でアートを見た時にそれをやってる人はそんなにいないなと思ったんです。ただ美術の中で前時代の作家を描き直すってことはすごく行われたことなんですよ。ピカソがベラスケズを描き直したりとか、リヒテンスタインがゴッホを描き直したりとかで、その後にサーラー・グノエさんがシミュレーショニズムっていうある一つの時代の流れみたいなものをコンセプトとして書くんですけれども、その世代の中にリチャード・プリンスとかがマルボロの広告を取ってそれでリメイクすることによって彼の場合著作権を解いてるんですけれども、脈々とそういう文化は美術の中であるんですけれども、僕らの世代の言語みたいにオリジナリティっていうものを追求するんじゃなくて組み合わせですよね。組曲をして新しいストーリーが育まれるっていうことをする作家はいないと思ったんで、その自分が影響を受けたニューヨークの景色と美術史の中での育まれたことと方法論っていうものが一つになるっていう意味では、その自分の当時2017年を象徴する作品だったかなっていう印象があります。でこの三輪車っていうのに意味があるっていうよりは、実際にコンシューマープロダクトみたいな日用品みたいなものを置こうと思って、それで当時そうした思いから突然このちょっと花鳥風月的な節学家的な風景の中に少しアメリカで見るような、僕西海岸に育ってたんで、その原体験的なものがここにポツンと置かれることでどういう意味を持つんだろうっていう考えるきっかけになればいいなと思ったのと、月は多いんですよ。これ「Once in a Blue Moon」っていう時まれにっていう意味があるんですけれども、今もニューヨークで孤独と戦いながらアーティストのなんぞやっていうことを、孤独の中で共感を作りたいっていうことを作品をしてるっていうみたいな自分の思いを伝えた作品だった記憶がまだ結構鮮明と残ってますね。僕はニューヨークで活動を始めて街中で表現を始めてったんですけれども、おいおいそれが徐々にギャラリーになって、今では国際的なギャラリーだったり各国の美術館で発表できるようにはなっているんですけれども、やっぱり一般の社会と僕が生きてる時代と接点を持ちたいと思って、ここ10年ぐらいパブリックアートっていうものにも非常に注力を注いできたんですね。やっぱりコミュニティの中にコミュニティが持つべきアートを置くっていうことは芸術家の責任だと思いますし、他方で大きいギャラリースペースで発表した時もどういうふうに自分の言語を伝えるか、それはもうメッセージとしてのコンセプトと、あとは方法論としての見せ方っていう部分なんですね。徐々に大きなホワイトキューブで展示ができるようになった時に、四角いキャンバスを自分の視線の高さに合わせられて配置するっていうことにすごく違和感を覚えたんです。それはもうでかい作品をコミュニティの中の喧騒の中で情報型の中に作品をはめていくっていうものと、何にもない皿の真っ白のスペースであれば、何かスペース自体を作品空間にできないかと思うので、一番最初はこの背景にある曲線キャンバスをしようと思ったんです。でこれはもう十何年前で、なかなか当時は誰もやってなくて作ってくれる人もいなかったんですね。作ったとしても作家は結構形自体にものすごい意味を込めて、形が何を象徴するかっていうことにキャンバスに形をつける作家たちは意味付けを与えてたんですね。で僕はどちらかというと手びねりで作る陶器のような、何か全問答のように自分と向き合いながら語るっていうところから端を発して日本の文化に触れていくうちに、結構陶器に自分の思いが引っ張るようになったんですよ。でその中で織部みたいなものを見た時に絵師が器に描きながら、だんだんそれが形なのか物なのか機能なのかっていうものをなくしていき、数百年前にこれが抽象なのか文様が意味を持つのかも分からないものになっていったっていうものにすごい非常に高いインスピレーションを得て、で何とも言えない不可解で不思議な造形と僕がホワイトキューブを見た時の空間っていうものに何かある時にスパークするようにイコールが出て、それでこういう形造形を作っていくことで、実はこのスペースバカンシー、要は作品が置いてない空間がすごく饒舌に空間を語るようになった。それで高低差を変えてこういう曲線キャンバスを自分の日本人のコンティネアル DNA を使いながら現代美術っていう括りの中で作品を構成していくようになったっていう感じですね。でこれはその時に初めて作った、やっぱり当時はこのサイズのものを作ってくれる職人さんがニューヨークでもいなくて、今はこういうシェイプとキャンバス作る人たくさんいますけど本当になくて、この2面のを作るのも数ヶ月いろんな人と話し合いながら作った記憶がありますね。絵画自体がそもそも記号絵画なんですよ。でこれって
イタリアのルネサンス開化から始まって、大体聖書の史実だったりの引用を描写して、その中でこう顔の表情だったり置いてあるもので、その中のストーリーを一枚の絵の中にこう閉じ込める。でそれが絵画のあり方で、要は鑑賞者がその作者が作ったものをデコードする、解析していくっていうプロセスが絵画のあり方で、ダビッドとかナポレオンのこう絵をたくさん描いた中で大体それのこう極みみたいになっていくんですよね。でその言語の中で僕面白いなと思ったのが、ある種こう知恵のコンクールみたいなところがあって、お前これ分かるか分からないかっていう鑑賞者に対する挑戦なわけですよ。でそれを僕はこう美術的に使うのは、僕自身がニューヨークに行って、ストリートアーティストじゃないんですけれども、本当にこう一歩一歩なんていうんですかね、自分の目の前のこう誰もサポートないところからこう上がっていく上で、何かこの白紙の紙の中に描きたいみたいな、でそういう記号がこうメトロポリタン美術館とか行くとあるなと思って、この辺もその辺りの最初なんか白紙な手紙をこう置きながら、こうどういう景色が見えてくるんだろうって、この後にこの紙が待って、そこにこうカリグラフィーなのか、平安時代のひらがなのような言葉なのか、それともある種タギングみたいなグラフィティのライティングなのかみたいな作品群がボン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 出てくるフェーズになってくるんですね。で最初にこう何かを落とし込んだ時に、一つ一つのコンテンツが記号化してこう総じてメッセージを育める。で僕の場合こうあるストーリーをこう伝えるってよりは、そこにこう、現代美術の持っている解釈の幅を広げておきたいと思ったので、そこの中の置き出した時のこう要素ですね、これは。自分が表現でやってることって全て意味があるから選定して画面上に置いてるんですね。で何かこういろんな捉え方があって、どこに意味を置くのかだと思うんです、絵画を作る時。で僕の場合はもちろんこうボタンだったりとか、こう桜でもいいですし、さまざまな版が持っている意味っていうのは中国から始まって、こう特に説結果的な発狂がこう詩の中で植物とは何ぞやみたいなことを語るところからの歴史はあるんですけれども、どちらかというと僕としてはストラクチャーの中でこういう言語がこう夏の花も春の花もあるのに雪が降ってるっていう情景なわけですよね。そこの中でこう描かれた死生観みたいなところですよね。そこの死生観みたいな死に抗うために西洋の美術はあるんですけれども、こう日本美術、中国美術っていうのは死を受け入れるための美術の方が多いんですよ。でそのこう描写のされ方の違いは面白くて、で四季を描きながら雪を描くってことって、四季が終わらないっていう。で結局僕らって不老不死になりたいから、あんまりこう描きながら死を荒ぎたいとは思ってないんですけれども、やっぱ美術っていうのは自分が残ったこうある種承認欲求と、ここに生き残ったんだっていうこう爪痕を残したいと思いで作品作るわけですよね。だからそうした部分がこう作品を読みながら、ニューヨークっていう場所で、ニューヨークって四季があんまりないんで、寒いか暑いかしかないんでなんかそんないろんな考え方が混じり合いながらこのシリーズが育まれていったって感じです。これからの自分の展望なんですけれども、25でニューヨークに行って本当にこう等身大の距離を忘れず、自分の目の前にあるものは何なのかっていうことを考えて作品を作ってきたんですね。でもちろん美術館で発表したいとは思ってたんですけれども、やっぱりアメリカみたいな場所で表現すると、自分に素直で自分に向き合って、で自分と他者との関係がどこにあるのかっていうことを見極めたことによって、こう一つ一つ次につながっていって、こうそのつながっていったものが結果としてフィールドが大きくなっていったんですね。でやはりどんなアーティストもやっぱり世界だったり歴史に向き合って対峙して、それを象徴する作品を作りたいと思う気持ちは自分も同じで、ニューヨークに行って20何年間こう、自分と向き合いながら作ってきた作品たちがだんだん、サイズも大きくなり、フィールドもだんだん拡散していき、これから多くの海外の美術館でお話をいただいていて、そうした意味ではさまざまな国で展開できる美術館という場所は、今我々の生きている時代を未来に美しい過去として残さなきゃいけないんですよね。だからその責任を負うっていう意味では、責任請負人としてきちんと自分たちの時代を象徴するものをより歴史の中で接点がある中で今があるってことを未来に残すってことは非常に大事にしたいなと思ってます。でもう一方でやっぱり生きてる時代とのコンタクトを図ることも大事で、やっぱりパブリックアートっていう言語の中で接点作りっていうことと、アートを触れない人
にこうアートを見てもらうっていう場は非常に大事だと思うんです。やっぱりニューヨークみたいな場所で活動していくと、美術館っていう入場料を取るところっていうのはとっても敷居が高くって大半の人が来ないんですよね。でじゃあそこのお高くね止まってこうどうだっていうんじゃなくて、僕はこうやっぱり本当にニューヨークのバス停のところから始めてここに来たっていうことは、まあ血統としてはレアなブリードだと思ってるんで、その始めた最初のこう根本を忘れずに、だけど今しかできないことはちゃんとやって残していきたいなって感じています。